来てくれてありがとう。お、さすがおじさん。単刀直入でいいね。今日はみんなにすっごく大事な話があるんだ。そう。実は、実は私ね、あと半年も生きられないんだ。ちょっと前に膵臓がんが見つかって、もう手の打ちようがないみたい。うん。急な話でごめんね。びっくりさせちゃうのは分かってたけど、でもやっぱり、お世話になったみんなには、ちゃんと伝えておきたかったから。それでね、今日はみんなに、お願いがあるんだ。1ヶ月後に、この場所で、私の最後のイベントをやる。この町のみんなと。うんうん。町の外の人もいっぱい集めて、この町で一番、最高のイベントをやる。だから、みんな見に来てほしい。それが一つ目。うん。名前ももう決めてあるんだ。イベントの名前は、ラッドウィーケンド。思い出残るで、私たちの青春をもう一度見せるの。週末ここに集まって、昼も夜もわからなくなっちゃうくらい歌った、あのとびっきり熱い瞬間を。ありがとう。それとね、もう一つ。こっちはちょっと変なお願いなんだけどさ、私が死んでも死んだって言わないでほしいんだ。まあやっぱよくわかんないよね。もうちょっと具体的に言うと、死んだんじゃなくてどこか遠くに行ったってことにしてほしいの。私やっぱりこの町が好きなんだ。この町でみんなと一緒に生きてたい。でもそれはもう絶対に無理で。だけど、だけどね、みんなが、ナギは今もどこかで歌ってるって言ってくれたら、この街にいられなくても、この街のみんなとずっとつながっていられるような気がするんだ。自分でもおかしなこと言ってるのはわかってる。でも、最後だと思って。っていうか、実際最後だしさ。私のわがままに付き合ってくれないかな。あ、うんおじさん。みんな。
りがとう。そこでアンダス？それはずるいな。ってそうだ、ごめん。もう一つだけお願いがあるの。このことはアンには絶対に言わないでほしいんだ。そうだよね。本当にごめん。そうかな。そうだといいな。おいナギ、待ちくたびれたぞ。そろそろいいか？ごめん。二人とももう出てきていいよ。それじゃあみんな、1ヶ月後私たちのラッドウィーケンドで絶対にみんなを熱狂させてあげるからね。そういうわけだ。お前らどいつもこいつもぶっ倒れちまうくらい熱い夜にしてやる。必ず見に来てくれ。ここにいる全員にとっての人生最高のイベントにする。おお、見て見て、お客さん入ってきたよ。違いない、見知った連中ばかりだな。うん、みんな来てくれて嬉しいね。最後まで悔いのないように歌おう。そうだな。お前ら準備はできてるな。いい気合いじゃん。みんな今日まで付き合ってくれて本当にありがとう。本当はもうすぐ死ぬんだって思うと眠るのも怖かった。眠っちゃったらもう目が覚めないんじゃないかって。だけどみんなと練習してる間は体のことも私に残された時間のことも全部忘れられたんだ。本当にありがとう。今日を最高の夜にしよう。いつかこの日を振り返った時少しも後悔なんてないように、今まで誰も体験したことないくらい人生最高の時間にラッドウィーケンド全力で行くよ。おう。じゃあ一足先に行ってきます。目を閉じると肌でわかる。この空気の熱さとひりついた感じ、大好きだ。ナギさん？ずっとこうして浸っていたいけど、いつまでも私だけ楽しんでられないよね。私のブレスでこの空気は一斉に動き出す。終わりに向かって。さあ、目を開けて息を吸おう。私の歌でこの街を全部、みんなが生き続ける限り沸かせてあげる。
みんな、今日私はここで私の全部を出し切る。だからみんなも全力でついてきて。タイガー、どうした？熱気がちげえって思ってな。この町でも海の向こうでもどこでも感じたことがねえ。体を内側から燃やして焦がして丸ごと溶かしちまう、そんな熱気だ。そしてこれを生んでる凪の歌が、次の世代ってやつに火をつけて回ってる。たく無邪気な面だな。この道の険しさも知らねえで。いずれ知るだろうさ。嫌が王でも痛みとともにな。さあ次はラスト、飛ばしちゃって。さあラストを飾るのはもちろん私たち。ラダー。そら、呼び出しだ。行くぞ、タイガー。お前が仕切るんじゃねえよ。聞こえてる。二人とも顔、眉間にシワ寄りまくりだよ。ねえ、今日は思いっきり楽しもうよ。それで忘れられない日にしよう。あ、そうだな。行くぞ。ああ、暑いな。俺たちも客もこの箱もこのまま何もかも溶けちまうんじゃねえかってくらい暑い。まるで昔みたいだな。昔週末ホルでバカみたいに歌ってた俺らはレベルとか誰に届けるとかそんな荷物は一つもなかった。俺たちの音楽を思うまま必死で歌ってた。結局むき出しになりゃシンプルだ。俺たちはただこれがやりてえだけだ。そうだな。きっとお前もいつかここにたどり着く。俺はそれをなあ、最高に暑いな。凪は切れるだろうが今ここで死ぬのも悪くねえくらいだ。凪がいてケンがいて町の連中がいて、今ここは世界のどこよりも暑い。なあ凪、ケン、俺はこの暑さをどうしたって手放したくねえ。お前らとやってきたこの最高の世界一の音楽を死んだって手放せやしねえ。地獄だって沸かせてやりてえ。私のためだったらしなくていい。私、二人には二人の好きな道を進んでほしいんだ。凪、お前のためじゃない。
俺は終わったのか。終わっちまったんだな。みんな、お疲れ様。本当に最高のイベントだった。今までで一番。私のわがままを聞いてくれて、本当にありがとう。ナギ、やっぱりお前にどう言われても俺の意志は変わらねえ。俺は俺たちの音楽を必ず世界一にしてみせる。他でもねえ、俺自身のために。ケン、お前はどうする？俺は今日気づいた。結局俺たちはめちゃくちゃに歌ってこの最高に気持ちいい瞬間を味わいたいだけなんだって。そんなの言うまでもないだろう。お前が利口ぶって車に構えてただけでな。かもな。だがその直後に客席の案を見て思った。次を見たいってな。俺たちが今日ばらまいた熱気がこの街でどう育つのか、この街であんたちが次の世代がどうなっていくのか見届けたい。そう思った。そっか。たく親父になると考え方も老け込んじまうもんだな。あのドロッとした目してたお前がよ。おい、視野が広がったと言え。それじゃあ私は2人の頑張りを空の上から見守ってようかな。ああ、それはちょっとうぜえな。そうだな、頭上にナギがいるとうるさそうだ。ちょっとひどくない？じゃあこれで私の音楽人生はおしまい。私たちの夢の先はきっと次の世代が歩いてくれるよね。ナギ、こんなに弱々しいナギは初めて見る。ラッドウィーケンドからまだ一月も経ってないってのに。あ、2人とも来てたんだ。ごめん、気づかなくて。いや、今ちょうど来たところだ。ほら、見舞いの品だ。たまにおふくろも来るんだろ。一人で多かったら二人で食べてくれ。うん、ありがとう。ねえ、あれから街はどう？今まで見たことないくらい盛り上がってるぞ。歌に真面目なやつほど良くも悪くも荒れてるな。だな。超えられるはずねえって諦めてるやつもいるし、絶対超えてやるって歯食いしばってるようなやつもいる。そっか。アンは？言わなくてもわかるだろう。あいつならこの間仲いい連中に声かけてイベント開いてたよ。へえ、
すが、すごい行動力だね。ああ、あいつの向こう水は誰に似たんだかな。お前、自分は違うみたいな面してるが、人のこと言えないからな。いよいよ引退宣言しちまって、何を血迷ったか、カフェを開くだと？そんな柄じゃねえだろうに。ケンがカフェ？ずいぶん思い切ったね。ゆかさんに怒られなかった？まあ少しはな。だがちゃんと話したら理解してくれた。次の世代は苦労するだろうからな。一息つける場所くらい必要だろう。ああ、そういえばアンは今信頼できる相棒を探してるぞ。俺たちみたいになりたいんだと。へえ、アンに相棒か。どんな子がなるんだろう。同じくらい元気な子だと二人みたいに喧嘩しそうだけど。案外おとなしいタイプかもしれねえぞ。昔のお前みたいに泣き虫で人の背中にひっつくくせに意地だけは一丁前だったりな。うるさいな。私のことはいいでしょ。まあでもおとなしい子になるのはそんなに意外じゃないかも。あんってほら勝ち気だけど面倒見いいからさ。いい子が見つかるといいな。あんくらい歌える子ってなると時間かかるかもしれないけど、どんな子なんだろう。見てみたかったな。本当にアンに話さなくていいのか？アンに話せば見舞いに連れてくることだってできる。お前もあいつとは話したいんじゃないか？そりゃね。でもケン、やっぱり大丈夫だよ。言わなくて。私信じてるんだ。次の世代が本当にいるなら、その中の一人は絶対にアンだって。この町でたくさんの人に愛されて、周りの人たちをたくさん愛して、そうやって育ってきたあの子は歌に自然と気持ちを乗せられる。だから傷ついてる人がいたら寄り添ってあげられるし、怖がってる子がいたら大丈夫だって励ましてあげられる。誰かのためにまっすぐに歌える。私がこの町で気づいた歌うために一番大事なことをアンはもう知ってるから。だから私はアンが私たちの夢の先に行ってくれるって信じてる。でもアンはまだ子供で、私が死んだらどうしたって苦しくなっちゃう。私との思い出が、歌との思い出が全部苦しいものになっちゃうかもしれない。そうしたら歌うのをやめちゃうかもって、それだけは嫌なんだ。そうか。ほんとわがままだよね。死んだことにしないでほしいなんて言うのもそう。実はあれね、この町のみんなとつながっていたいのもあるけど、あんたちが歩く、次の世代が歩く、そんな未来を一緒に見たいんだ。たとえ小滝凪って名前だけになったとしても一緒に見たい。そういうただのわがまま。だからね、もしいつかアンが本当のことを知っても大丈夫なくらい強くなったら、私のことちゃんと話してほしいな。ちゃんと話して信じてるって伝えてほしい。今日のことも。その時のアンはもう歌の練習見てくれないからって拗ねるアンじゃない。かっこよくて美人で
まっすぐな歌で街中を沸かせる最高のミュージシャンになってるはずだから。ああ。ああ。必ず伝える。約束する。よろしくね、お兄ちゃん。なんだ？私に歌を教えてくれてありがとう。最高で楽しい人生だったよ。ああ、俺もだ。そして、その1週間後、凪は静かに息を引き取った。